こんにちは、隙間のリリーです。メリアムためのハワイ語ミニ講座よろしくお願いします。今日は不定冠詞への使い方を手がかりにハワイ語の文型の話をしてみたいと思います。文型というと難しく聞こえるかもしれないんですけれども、ハワイ語の言葉の並び方のルールと考えていただいていいと思います。では早速例を挙げてご説明してみたいと思います。へなにのメレでもよく見かけるフレーズだと思うんですけれども、不定冠詞への後ろに何状態動詞が続いています。不定冠詞は冠詞なので、冠詞というのは名詞の前につくものなんですが、この場合は冠詞の後ろに名詞が来ずに状態動詞が続いています。どういうことか。ここにへの後ろに名詞が省略されていると考えるとストーリーが見えてくるんですね。例えば漠然と人とか物、ことを表すメアが省略されているとすると、メア何で何かその時に話題になっている美しい人のこととか美しい風景のこととかがここで語られているということがわかるんですね。そしてメア何の後ろにさらに主語が省略されていると考えると、それは美しいですねとか美しい人ですねとか、ヘメアナにのところを述語として訳すべきだというところも見えてくる。文頭に来るのは述語、後ろに主語が続く。そして言わなくても分かる主語は省略されることが多い。そのあたりを補って訳すとストーリーが見えてくるんですね。もう少しへで始まる文章で文型のご説明をしてみたいと思います。へなにのからは太陽だとすると、美しいですね、太陽が美しいですねと、そういう文章になっています。このからの前にいをつけてみたのはこの下の文章です。へなにのいからいがつくことでいからのところが説明のフレーズになります。太陽の下でとか、太陽に照らされてとか。ということは太陽は主語ではなくなってるんですね。へなにの美しいですね。ここのところに主語が省略されている。何か話題になっているもの、言わなくても分かる場合はこうやって省略されることが多いので、例えばあなたが省略されているとしたら、あなたは太陽に照らされて美しいですねと、そんな風に補うとストーリーが見えてくる。メレではよく主語が省略されることが多いので、述語の後ろにすぐに説明のフレーズがいたりした時に省略されているものがありそうだなと、そのあたりに注目しながら読んでいただくといいのではないかなと思います。メリアムためのハワイ語ミニ講座終わります。